は弾くガラスの瓢。ざけんなこら。そりゃこっちのセリフだ。お前らに貸した金は3ヶ月も前に返済期限が切れてんだよ。そんだけ経ちゃ生まれた赤ん坊だって捕まりだりするぞ。するけバカ。離乳食だって食べるけ。それは食べるんじゃないかな。そんなこちゃどうでもいい。とにかくお前らに貸した金を。お前らって借りたのは兄さんなんですけど。情けないぞドンチン。血を分けた兄を売るとは。兄さん、受精卵はそれ自体で血液を作ることができるから、兄弟のみならず親子だって血を分けたってわけじゃ。だからんなことはどうでもいいんだよ。貸した金さえ返してくれりゃな。返す金なんかね。たわけたこと言うな、この金貸し魔術師。